今回ご紹介するのはロータリーの手巻き時計。ムーブメントメーカーの名門アシールド社製ムーブメントを搭載した1970年代製造のヴィンテージコレクションです。サイズ、ラグ幅 19mm、 ケース径は約 35mm、 ルーズ含まず縦ラグからラグまで約 40mm、 厚さ約 11mm、 風防含むです。操作方法、ケース右サイドにあるつまみがリューズです。そのままのポジションで手巻きができます。ルーズを引いて回すと針が動いて時刻調整ができます。ハック秒針停止機能はありません。デイトは針を回して調整します。繰り戻しチェンジも可能です。精度、日差は24時間の実測で100秒以内に収まっています。実装時は多少の姿勢差はあるかと思います。特徴、文字盤はグレーとブルーのツートンダイヤル、バーインデックスに夜光のペンシルハンドの組み合わせ、3G12で糸が配された2色のコントラストが美しい洗練された風防デザインです。SS ケースはスクリューバックのドノーフォルム。バンドは社外製のレザーストラップを装着しています。さりげなく個性を発揮したい方におすすめのデザイン性に優れたヴィンテージウォッチです。ロータリー、ロータリーは1895年に時計の聖地であるスイスのラショード・フォンに創業した老舗時計メーカーです。創業して間もなくイギリスに進出。シンプルで洗練されたデザインがイギリス人のマインドとマッチし、現在ではスミスなどと同じ名門英国ブランドというイメージを持たれるほどの成功を収めています。今でもおしゃれな大人たちの間で人気のブランドです。コンディション、ダイヤル、文字盤、シミ、汚れが認められます。文字、メモリのかすれ消えはありません。針、インデックス、夜光は経年変化しています。ケース、裏蓋、すれ、小傷、軽いあたりが認められます。裏蓋はオープナー痕が見られます。大きなへこみはありません。風防、すれ、小傷が認められます。装着しての日常視認性は十分に保たれています。ベルト、社外製 20mm 幅ベルトです。使用感がありますがすぐに装着可能です。時計の外観コンディションや精度など詳細は概要欄にリンクを貼っていますので、ぜひご覧ください。またお気に召しましたらチャンネル登録もよろしくお願いします。時計の委託、アンティユーウォッチマンがお送りしました。